岡本武也です。今日は少しおしゃべりできたかと思います。よろしくお願いします。お願いします。どうですか。よかったらお帰りください。さあ、それでは失礼いたしまして、今日ね、たくさんの皆様お越しいただいています。なんと、奈良高校今日の皆さん、6周年ということなんですけども、いつも練習している場所からね、すぐ近くなんですけど、おった方、ここ奈良高校はいらっしゃったことがありますが、高生は、はい、どういった店を利用してるんですか。恥ずかしいよね。
美しいところ、まあ、で2人の関係がなくなるとわからないなと思いますけどね、やっぱピッチのなんか外で印象とか特に変わらず、やっぱり構成がいや、ピッチの中は、まあ、知ってる方はいると思いますけど、すごいですね。もう試合のアップとか見てもらえればわかるんですけど、一番もううるさいですし、でなんかそれがやっぱりこっちの締まる空気が、変化が少しリードしたりするのが、はい、すごくそういうのをまとめてくれる人なのかなと思います。拓哉はどうですか？構成はあんまり変わらないですね。ひょうひょうと温度が変わらない。うん、そうですね。たまにあのロッカーで試合前とかいっぱい声出してる時は、ちょっと緊張してるので、もう口数が多い声がね、それでちょっと緊張してる。ああ、なるほど。お互い以外の他の選手に聞きたいんですけども、この選手は試合中とかよく喋ったとかそういうことってますか？うるさいとか逆におとなしい、すごいおとなしいなんですか？練習中とか試合中とか。でも、おとなしい選手はいっぱいいるよね。マッチのじゃないですか？マッチのね、マッチのしい。マッチのピッチがめっちゃうるさいですよ。ピッチのが入って、一言も喋れないですよ、マッチの。はい、ごめんなさいです。練習終わった瞬間一番ゲームで、そんな中でゴール決まった瞬間、ニンジャポーズをする。そうです。ああ、なるほど。意外とじゃあ、シスターにしてるよね。そうですね。あとはタチ君とか、見てるのどうですか？あ、タチね。逆にうっさいなっていうのは、やっぱその試合の奥のとか、練習とか。でかいですか？
あれなんかオリンピックに川口吉田さんにやってもらってて、あ、はい、その名残で、その名残で、そっか、じゃあ、出るのじゃあ、そのオリンピックの、パーティー、いや、それ、パーティーのがいっぱいなかったんですけど、なんか、ちょっと落下した時に、なんか、気合い入れないなみたいな感じで、そっかって、やってもらったら、楽しみが良かったかどうか分かんないですけど、それでやりようと思ったかな。誰が、誰が、そうです、まあ、その時ベンチにいる選手、ちょっと誰かあるんだけど、誰も決まってないですね、うん、なんでちょっと低いの、あ、最近で言えば、マチのがやってくれた時はいい試合になります。おー、なるほど。あの、ウィーにやってもらった時は意外とちょっとあのソフトな感じだったのに、そうなんですね、ウィーでやったら全然言いましたね。なるほど。まあ、では感覚の意味もちょっと変わってますよね。昨夜はそういうのがあります。満腹とか、なんか試合前にルーティンとか。そうですね。ルーティンしかないですよ。ほら、どういう感覚があるの？もう全部がルーティンですよ。まあ、そうかな。見てるってことか。もう、そうですよ。全部が同じ行動。同じ行動。はい。で、例えばこういうところがあるんですか？いや、本当に細かいところがあるんですけど、このタイミング、一番に近いというか、この時間にこのマップして、あ、だから例えばマップの時は右足左足、あ、そうか、ビーチ入る時に右足左足とか、後ろ入場する時は何番目になるので、あ、そこまで、はい、あ、この人それやらないとそわそわしちゃうんですけど、それはいいんですけど、マップの時間に遅刻してくるんですよ。ああ、自分のやることに精一杯なかったんです。なるほど。でもあれ遅刻みたいな感じじゃなかったよね。いや、みんなもう待ってたから、あ、それ試合中、試合中もアップに行くの、あ、アップの中で、あ、なるほど、なるほど、そういう時にやっぱそれにあのちょっと露出しすぎて、そう、いや、言っても言えなかったっていう、あ、白山っていうのがあったんだよね。大体高校待ちにしてます。高校だからそうね、一歩一歩とか目を離さないね、こういうね、もう選手のこう、全部こういうルーティンで、ね、これ一つでもこういうのちょっと、なんか、良くないのか、そうそう、そうそうしますけどね、一つも間違いないです。なるほど、ファミリー、個性はそういうのもあるんですよね。でも、あんまり止めないようにしてますね、なんかそこを逆に意識して、なんか、それがもしできなくなった時に、いつものプレーできない、じゃあなんかちょっと自分的には納得いかないので、いつどんな時もどんな状況でもね、スタジアムに行くバスなんかすごい遅れてついて少し練習でもできる、そういう感じでできるようにふわっと思ってます。なるほどね。これそれぞれ、いろいろと運動が出る選手では、あーね、そういう選手でしょ、他の選手で今夜あれルーティンの中でやってるなんかこだわってるから見受けないかしらとか、この人を見てたらそんなこと思わないです。一番やってる、一番やってます、自分に集中してるから。あ、なるほど。この選手がなんかやって、まとまった行動をあそこにしてるわけよ。それは合成のそこに知らなかったですね。目の高さに変わってる。ああ、いやいやいや、最近はもう前後半でやってる、いや、前半の入るとき、あれ、たぶん、ケイトン選手もやってる人はいますね、あの出てくる前に。ああ、誰か両君が、高橋両君とかをやってたとき、うん、結構、ハードめに、はい、強く言ってたんですよ。たぶん、手形が持ってると思います。ケイトンはどっちかというと、やっぱ、プッシュみたいな。めちゃくちゃ優しく、ああね、優しくなんかね、送り出したんだね、と本人が不安でこう思ってるけど、素晴らしいね、ありがとうございます。さっきのね、こうルーティン監督でね、いろいろとお話があったんですけど、あの二人選手は皆さんご存知のように日本代表としてね、いろいろと数々の活躍をねしていらっしゃいますけど、最高でも。他のチームの雰囲気とかはどうですか、今までいろいろ展望してきたと思いますけど、
それまでに痛みのある選手がいるので、34試合のうちの1試合かもしれないですけど、それが、
次の挑戦につながったりとか、その後の練習につながったりとか、最終的な経験につながると思いますし、あとでもそういう、自分たちにとっては、みんな、よく、もう、悪く、なんか、また成長させてもらったなっていうわけで、楽しみだったかなと。今度ね、今度最終戦の話に行く前にですね、今日ね、ちょっとお子さんというのがまだ多く見受けられますので、彼のちょっと子供時代とかね、そういう話を聞いていきたいと思うんですけども、2人がこう、今、ね、こう J リーガーになっている、J リーガーになろう、まあ、その前サッカーを始めたきっかけを聞いてみたいんですけど、カフェは何がきっかけでございますか？
僕はどちらかというと攻めるよりは守る方が好きな性格だったので、ヘッドよりなんか守りたいみたいなこうしてそういうことになってる。いろんなことしたら多分意識してる。ああ、それはそうだね。全部やった方がいいんじゃないか。例えば得意不得意とかそれはあまり自分で気につけずに豆なくやってるみたいな。そうです。だフォワードの選手が一般に入ると、あ、僕はちょっと守りづらいんだろうとか分かったりするとか。ああ、なるほど。フォワードの選手がディフェンスやったりすると、あ、こういう守り方、逆かディフェンスの選手がフォワードに行ったら、あ、こういう守り方をされたら嫌だなって思えばそれをすればいいと思いますし、それはなんかすごいいいと思います。そういう経験するこれなんて、そのポジション、他のポジションのところもなんか分かれてるっていうのがあると。それで、もう最後で、もうね、来週とは、まあね、この裏では、実は、ワールドカップがね、もう行われてしまうのがすごいし、いよいよ、我らが、これまでは、来週、ホーム最終戦、そしてその後、試合ね、思ってますけども、最後ね、2人に意気込みをね、ぜひ聞かせていただきたいんですが、あ、まず後世から聞かせていただけますでしょうか。大丈夫ですか。この時間を使ってね、なんと後世、なんとチケットソールドアウト、ね、完売でございます。ありがとうございます。ありがとうございます。さあ、そんなホーム最終戦とその相手に戦うわけですけども、意気込みを聞かせていただけますでしょうか。はい、まあ、毎年毎年申し訳ないんですけど、やっぱりまだ残留も決まってなくて、申し訳ないんですけど、まあ、ただ自分たちが上にいるんで下を見ずに、もう本当に目の前の試合に勝つだけだと思いますし、一つの、ね、上の順位に最後立てるように、次の試合はすごい大事な試合だと思いますし、ただそこになんか恐怖というのは一切ないと思いますし、見に来てくれる方々が素晴らしい雰囲気を作ってくれると思うので、まあ、僕たちは今シーズンこうやって積み重ねてきたものを、しっかりそこで発揮してるだけだと思うので、そうすれば必ず勝利できると自分たちは信じて、はい、ぜひ一緒に頑張ってもらえると嬉しいです。さあ、それでは、ご飯をお願いします。次のコーナーは、コロナシーですね。そうです。いよいよ、コーナーシー。久々さんのコーナーコロナシーなので、皆さんと一緒に、熱量を持って、しっかり戦いな、戦いたいなと思いますし、残りの試合、魂を戦う、最後まで応援よろしくお願いします。よろしくお願いします。では、こちらの声出し、今シーズン最初で最後の、声出しの、ね、試合になります。今世は自分の声出しを聞くのというのは初めて、アウェーでありましたけども、アウェーで聞いたとき、どうでしょう、自分のちゃんと、電話のサポーターがこう歌うちゃんと聞くのに。もう本当、待ちわびになってくるんですよ。僕が来て、最初の2試合は、あったんですけど、まあ、そこから少なくなって、ホームでもそれ以外聞いてないですし、もう聞いたときはすごい、鳥肌が立ちました。それは本当ね、ホームで。さあ、2人からですね、熱い熱いメッセージがいただきました。ということでですね、まあ、テーマでございましたが、どうでしょうね、お待ちでございます。ここで皆様ね、お知らせがあります。ララポート昭和平沢は、毎日週末に6周年を迎えました。ゼロプレッシャー、グラウスに大規模戦会を見られたら、実施しております。10月31日まで、館内の対象店舗で、税込み3000円以上お買い上げいただいた、当日のレシートを、3回目ありますよ、ユニット前の直接会場にお待ちいただきますと、抽選会にお参加いただきます。昭和のメンバーでは、全選手3位の2021シーズンの今シーズンのユニフォームを、
各地域で抽選で3名様分ご用意いたしております。このチャンスをぜひ皆さんお話しなくということでよろしくお願いします。なお3000円以上のお買い上げは合算ではなく1回のお買い上げ金額となりますのでご注意ください。よろしくお願いします。さあということで皆さん、発表までございましたが、大変ご清聴、そして岡本大会選手の特集はここまでとなります。この後ですね、準備が整い次第事前抽選で、当選された方のみが会場の、三一騎士のお話となります。それでは、お二方とはここで一旦ですねステージをね、案内いたしますので、皆さん盛大な拍手でお送りください。それではじゃあ一言の詰まりを、皆さんに、ご理解いただきます。今短い時間でしたが、僕自身感じました、ありがとうございました。ありがとうございました。まさにこんなにもたくさんの人がいると全然思わなかったので、ちょっと緊張しましたけど、はい、すごく楽しい時間になりました。気をつけて帰ってください。ありがとうございました。ありがとうございました。本日は3人のお手です。どうぞお願いします。